この施設はですね、この久米山町のみならず、伊東郡の世界遺産を PR している施設もあります。それとですね、地元の美味しい野菜、それから美味しいパンをですね、皆さんに提供したいというふうに考えています。この地域の一番の観光名所はですね、まずこの長石道から磯院、それと丹生観音神社、それと長石道からですね、高野山に向けての長石道がメインになります。ここはですね、1200年前、ここは万所として栄えてましたので、物資をすべてこう運んでたというそういう道になります。他にはですね、久米山町には、真田幸村がいてます。真田幸村はですね、皆様ご存知のように400年前に大阪夏の陣、冬の陣で、実は活躍された武将なんですけども、今年がですね、冬の陣から400年、そして来年は夏の陣から400年ということで、非常にこう今真田幸村も注目をされています。今後久米山町をですね、発信していく中で、ぜひとも皆様にはですね、この久米山町にお越しいただいて、そして、この久米山町から、世界遺産のこの地域全体をですね、皆さんで歩いていただけたらというふうに思います。ここは今日久米山町の柿の里が道の駅柿の里が竣工されたんですけども、その中にある一部で世界遺産情報センターということになってます。主にどういう情報がここにはあるんでしょうか？名前の通り、久米山町から高野山までのある世界遺産を全て一堂に会して紹介してくれているところです。なるほどね。ここに画面が出てますけど、はい、これは、初期の調子の風景ですか？そうです。私自身が調子道を歩いて撮った写真を、ベストの状態で展示してくれているんです。はい、なかなかの、これは役に立って180兆の長石の磁層院から磁層院から上の、はい、高野山までの長石を全て紹介してもらってます。初期にわたって見せていただいてですね。そうですね、はい、非常にここができたことによって車で来ていただける、そういう、こう拠点ポイントになったと思います。車で来て、ここまで来て、そして調子道を歩きで、南海線を通ってまた久米山まで戻ってくると、そしてここでいろいろ物産をなんかお土産に買ったりして車へ積んで帰っていただけるという、そういうことができるようになったということですね。本日は、道の駅久米山です。